一条くん、どうしたのその怪我。大丈夫？鼻血出てるよ。ダメだよ、バイキン入ったらどうするの。ほら、はい、そうなの？手伝おうか。あ、ごめん、勘違いかも。多分桐崎さんのためにノート取ってあげてたでしょ。見てたよ。約束。鬼になった妹をずっとかばっていたなんて、素敵な兄弟愛、けなげだわ。こんな可愛い子を殺してしまうなんて、胸が痛むわ、苦しいわ。イグロさん相変わらずネチネチしてヘビみたい、しつこくて素敵。富岡さん、離れたところに一人ぼっち、可愛い。眠い。眠るわ。他に何かすることあるの？それで反省になるのだから仕方ないじゃない。おかしなことを言うのね。助けてほしいのはこっちじゃない。ガードスキル、ハンドソニック。だって攻撃目的には作っていないから、所詮は自衛用だもの。そんな人はいなかったわ。いないわ。いたとしてもみんな消えちゃうもの。あ、そうだ、レイ君試合どうだった？レイ君早く早く、お腹すいたよ。あかり姉ちゃんが言ってたの、部活の大事な試合なんだって、はあ、そっか、よかった。え、ダメ？だってお母さんもおばあちゃんもカレー大好きだったから。お母さん、おばあちゃん、今日のカレーは豚こまですよ。本当は友達なのに悪いことしてるみたい。いい絵が撮れるように試行錯誤する。今はそれが何より楽しいんだ。言いたくない。どうやら風太郎くんとは友達じゃないらしいし。なんでただの家庭教師の君がそこまでおせっかい焼いてくれるの？この距離で銃撃しても効果は薄いか。コロ、遅く。コロ、腕。テイグの耐久力をなめるな。あれを使うとオーバーヒートでしばらくコロが動けなくなるけど、仕方ない。コロ、奥の手強化。おかえりなさい、小読みお兄ちゃん。うん、分かった。お母さんにはお友達の家でお泊まり会があるって言っておく。あの頃、放課後まで一緒に遊ぶような友達ってタラちゃんくらいだったし、お兄ちゃんって羨ましかった。小読みお兄ちゃん、ちゃんと見ててね。なでこのこと、ちゃんと見ててね。新しくダメな彼氏でもできたんですか？そんな偏った意見の同意求められても、好きで一人でいるわけじゃ。高校に入って最初のクラス、同じ中学の子他にいなくて、もともとうちの中学からあの高校入るの少ないし、少ないというかあと男子。自分から話しかけるきっかけがなくて、気づいたら一人で、なんか楽だし、まあいっかって。仕方ありませんね、ここは私の炎で。スーパーマリリンなら1時間で全クリできます。私がいると何か不満が？全然ですね。嫌です。これは千歳のシナリオを元にした私制作の宇宙エロ本争奪ゲームです。タイトルひでえ。SF 的な世界観とエロ本という記号で世の男性を魅了する画期的なゲームです。半年前、ちょっとした騒ぎが起こった。街でも学校でも、しばらくはその話題で持ちきりだった。しかし、彼女には関係ない、興味もない。本当に良かったのかな、あの。え、何？私ここで。それじゃあ、また明日。いえ、またお願いします。お、はい。いや、あの、助けてくれてありがとうございます。危ないところを。あ、怖かった。もう早くこれ灰まで届けちゃおう。すみません、新人なもので間違えました。またどこどこどこ、ここだ。こんにちは。あの、
こんなこといきなり聞くのも変ですけど。何？泉くん、前と比べてすごく変わったと思いません？あなたが最初に会った頃と今と、どこか前と違うんです。話すとそうでもないんだけど。そういう時は目が覚めてからもずっと震えが止まんない。泉くんはそんなことない？メイビス、言い出せなくてごめんね。私は7年前に天狼島で死んでるの。でもほら、あなたが少し幻だと意識したことでそれっぽくなってきたよ。ずっと一緒だったもんね。リリちゃん、ごめん。私、帰るね。その、やっぱりこういうのは。ねじまくんも一緒に遊ぼう。ごめんね、チャイム鳴ってるのに。リリちゃん、あの後何か言ってた？え、キス？うん、大丈夫。わかってる。っていうか、一日一回って。リリちゃん、全然わかってないな。もういいじゃない、マリー。達也くん、本当にただの見学だったのよね。魔法の講師には細かな制限があります。魔法の発動を伴う自習活動は控えた方がいいでしょうね。いらっしゃい。遠慮しないで入って。他の役員は生徒会長に選任、解任が委ねられています。各委員会の委員長も一部を除いて会長に任命権があります。そんな急に。誰？決められない。遅くなってごめん。あのね、ん？昼間言ってたこと本当は決まってるよ。私、3人の中でカケルに一番告白されたい。カケルが松本に来てくれて嬉しいよ。変かな。大丈夫だよ、お母さんも分かってくれるよ。何が大丈夫なんだろう。何してんの、あんたそんなところで。ふん、お似合いの仕事ね。あんた脱獄したんだって？何無視してんのよ。うわっ！うわって失礼ね、人を汚いものみたいに。本当？私汚くない。じゃあ証明しなさいよ。よかった、なら問題ないわね。じゃあね。公安局の仕事なんで詳しいことは言えないけど。そんな、指は全然眠れなかったのに。まあその鈍感なのかな。でもさ、シビラシステムを疑うわけじゃないけど、公安局のキャリアなんて私に向いてるのかな。昨日付で刑事課に配属になりました、常森茜です。え、あ、実はそのダイエットを。すいません、お手洗いに。実は私、最近事件のあった場所の近くに住んでいて。あ、グールの。私、そういうのすごく苦手で、思い出すと今も震えが止まらなくて。大丈夫、安心してください、僕がちゃんと送りますから。いいじゃない、半端者でも人間でもないグールでもない、あなたはあなたよ。半端者を楽しみなさい。美味しいお肉がお待ちかねよ。もうとろけるほど美味しいんだから。一度食べたらやめられないわよ。ステーキなんて目じゃないんだから。山田くん、ごめんなさい、私あなたに合わせる顔がないわ。本当だったのね、あなたが言っていたこと全部。それなのに私、本当はすごく怖かった。私、これからどうなるの？さあ、どうかしら。そう簡単に儀式ができると思わないこと。マユシーの心の中にもあるかな？そっか、よかった。でも円卓って何？状況って？クリスチャンの言う通りだと思うよ。マユシーはそんな長い名前覚えられません。てってれー！マユシーも思いついたよ。あのね、バックトゥーザメール。ああ、それいいね。私の相手は雪平相馬くん、あなたね。泣かせてしまったらごめんなさい。汚いヤジは嫌い。いえ、そちらが引いて構わないわ。
クリーンでフェアな勝負をしたいものね。エーザンとは違って君の皿を叩き潰す事実は変わらない。私が悪いんじゃないから。別に謝られても困るし。安易な判断で10割そばにしなかったところは評価できるわ。でもカップ焼きそばね。